子供たちのお月見のイベントなんだ。十五夜に飾られているお月見のお供え物をこの日は泥棒できちゃうんだって。楽しいでしょ。子供たちはお月さんから来たお使いのものだって考えられてたからなんだって。お月見泥棒のある地域はね、玄関の前とか入り口から分かりやすいところに子供たちの大好きなおやつとかジュースを置いてくれてあるんだよ。ピー、いいなー。ピー、ピーコ、これはさ、僕のお家のお月見のおやつだから、ピーコも今年は一緒に僕とお月見回ろう。ピピー、行く行く。そうね、プンプンピーコ、夜は暗いから気をつけてね。いってらっしゃい。行ってきます。ピピー。この袋がね、おやつでいっぱいになるんだよ。一番。じゃあ、バイバーイ。